じゃあ行ってくる。しっかりきれいにしておけよ。そう言って臨月の私を置いて一人でハワイに向かった夫。温泉に出かけた義両親を見送った私はさっと洗濯を済ませ、それから部屋中に掃除機をかけて、その後モップがけをした。そろそろ疲れたなと思っていた頃、インターホンが鳴り、誰だろうと出てみると、そこにはリナさんがいた。あら、マイさんじゃない？一人？タケルはどうしたの？私はリナさんからの問いに感情が抑えきれず、涙が溢れてしまった。ハワイ旅行です。震える声で答えた私に、リナさんは驚きつつも険しい顔をしていた。私の名前は大地舞。結婚していて、夫のタケルと二人で暮らしている。そして私のお腹にはタケルとの赤ちゃんを身ごもっていて、もうすぐ3人家族になるのだ。病院に検診に行くたびにエコー写真に写る我が子がどんどん大きくなっていって愛しくてたまらない。私はもともと子供が好きで、学生の頃は幼稚園の先生になりたいと夢見ていたほどだが、その時の気持ち以上に愛する夫との間にできた我が子は特別愛おしく思える。少し前までは、世の中の母親という生き物は我が子がこの世で一番可愛いなどとおかしなことを言うものだと不思議に思っていた。しかし、こうして我が子を授かった今なら、そんな母親たちの気持ちが理解できる気がした。自分自身のそういった気持ちの変化に驚きつつも、自分が母親として母性が芽生えつつあるのかもしれないと、日々実感して幸せな気持ちになる。毎朝出勤するタケルを玄関で見送って家事をしながら家でタケルの帰りを待つ日々。時には大変なこともあるが、満ち足りた日々に私は幸せをかみしめていた。結婚しなければこんな幸せは絶対味わうことができなかっただろう。私はタケルと出会う前、とある中小企業で事務の仕事をしていた。性に合っていたようで、仕事自体は苦じゃなかったし、もっとスキルを磨いて一生事務員として生きていこうとさえ思っていた時期もあったのだ。しかし、私が働いていた職場は人間関係で問題があった。一体何が気に食わなかったのかわからないが、私の上司は私にだけきつく当たるようになった。挨拶をしても当たり前のように無視をされるし、そのくせ明らかに時間内に終わらせられないような大量の雑務を私に押し付ける。そして残業する私に向かって嫌味を言ったり怒鳴りつけてくるのだ。そんなことが続いて、私は理不尽な扱いに心が折れそうになったが、だからといって上司に抗議をするような勇気も持ち合わせていない。同僚たちも私に対して哀れむような視線を投げかけてくるが、自分たちに火の粉が降りかかるのを恐れているのか、手助けしてくれる人や味方になってくれる人はいなかった。今すぐにでも会社から逃げ出してしまいたい。そんな気持ちに駆られたが、そんなことをしたら生活ができなくなるのは明確で、我慢して働き続けるしかなかったのだ。だが、そんな日々に疲れた私は、癒しが欲しくて SNS にはまっていった。誰かに話を聞いてもらいたい。一緒にいたら会社での辛いことを忘れられる、そんな相手との出会いを求めていた。恋人とまではいかなくても仲良くできる男友達が見つかったらいいなと思っていた。そしてその SNS がきっかけで出会ったのがタケルである。タケルは会った時から第一印象が良く、おおらかでノリがいい社交的なタイプだった。仕事は営業職をしているようで、まさに彼の性格にぴったりだなと思った。実はタケルと出会う前に、その SNS を通じて何人かの男性と会っていた。
だが、どの人ともあまり相性が良くなかった。タケルは唯一一緒にいて楽しいと思える男性だった。タケルも私と会うのが楽しいと言っていたし、まさに私とタケルは相思相愛だった。最初、私とタケルの関係はただの飲み友達だったが、次第に距離が近づいていき、ついに私たちは付き合うことになった。そしてそれから1年後に私たちは結婚。しかも、その時にはすでに妊娠していた。いわゆる適婚ってやつだ。会社は寿退社で早々に辞めた。義両親も義士もいい人だったし、後悔はない。私はタケルと家族になれたこと、同じ名字になれたことが心から嬉しかった。義士であるリナさんは、私とタケルのためになんと家を買ってくれた。姉ちゃん、ありがとう。タケルは無邪気に喜んでいる。いいんですか？私は衝撃のあまり、思わずリナさんにそう聞いた。するとリナさんは、いいのよ、遠慮しないで。これからは義理とはいえ家族になるんだから、本当の姉妹のように仲良くなりたいの。これくらいのことはさせてちょうだい。そう言って私ににっこりと微笑んだ。リナさんは複数の会社を経営しており、かなり稼いでいるとは聞いていたが、まさかポンと家を買えるほどだとは思っておらず、私は感激していた。心意気のあってとてもかっこいい同じ女性として憧れる。こうして愛する夫に可愛いベイビー、そして素敵な家と優しい義両親と義士。これこそ絵に描いたような幸せな日々を送っていた私だったが、だんだん結婚生活に陰りが見えてきた。私のお腹がすっかり大きくなり、パッと見で妊婦だとわかるようになってきた頃から、タケルの私に対する接し方が変わってきたのだ。掃除や洗濯、家事全般何も手伝ってくれないし、私の作った料理に毎回ケチをつけられた。これグリーンピース入ってる？俺苦手なんだよ。っていうか、今日はオムライスじゃなくて焼肉が食べたかったわ。前まではそんなことを言わずに、おいしいおいしいと食べていてくれたのに、今ではすっかりこの調子なのだ。そんなにケチをつけるなら、何が食べたいのか先に言っておいてほしいし、なんなら自分で好きなものを作って食べてほしい。当時の私はつわりがひどく、常に乗り物酔いをしているような状態で、特に食事の用意がきつくて仕方がなかった。それでも家族のために懸命に働いてくれるタケルのことを思って、スーパーのお惣菜や冷凍食品は使わず、きちんと手作りをしていた。タケルはそんな私の体調を気遣うどころか、文句ばかり言っている。だから私は最近はタケルに気を使って何が食べたいのか事前にメールで聞いている。その気遣いにさえお礼の一つも言わないのだ。そして今日も無言でパクパクと当たり前のように私の料理を食べている。私はため息をつきそうだった。そうした積み重ねで私はタケルに対してもやもやとした感情を抱える日々だったのだが、なんと恐ろしいことに、私はこの後タケルからもっともやもやさせられることになったのである。それはタケルが家に帰ってくるのが遅くなった日のこと。夕飯の時間になっても帰ってこないタケルをご飯も食べずに待っていた私は、ガチャッとドアの開く音がするとすぐに玄関へと駆け寄った。帰ってきたタケルに近づくと、女物の香水の甘い香りが漂ってきたのである。さすがにこんな香りをまとって帰ってきたのは初めてだったので、私は驚いてしまい言葉が出なかった。玄関で驚きのあまり固まっている私にタケルは、どうしたの？と白々しく声をかけてきた。
それはこっちのセリフだ。思わず言い返したくなったが、揉めるのも嫌だし、いろいろと聞きたい気持ちを抑えて、なんでもない、と返事をした。するとタケルは、と言ってリビングの方へ向かって行ってしまった。もしかしたら何かの拍子にたまたま近くにいた女性がつけていた香水がタケルの服についてしまっただけかもしれない。タケルが私を裏切るなんてありえない。しかも私は今、彼の子を身ごもっているのだ。浮気をしているだなんて決め込むのはやめよう。ホルモンバランスが崩れているのか、些細なことに反応してしまっているだけだ。そうやって懸命に自分の中での考えをまとめようとしていた。だが、心のモヤモヤは募るばかり。私はどうしても疑惑が拭いきれず、悪いとは思いつつも、ついにタケルのスマホのロックを解除してしまった。すると、メールボックスからは、ある女性とのやりとりが大量に出てきた。そして、タケルが今日、その女性と会っていた事実も明らかになった。しかも、どうやら相手は私がタケルと付き合い始める前から親密な関係だったらしい。かなり長い付き合いだったことも分かった。衝撃的な事実が次々と分かり、タケルがこの女性と浮気をしているのは明確だった。私は嫌悪感でいっぱいになり、タケルと結婚したことを初めて後悔した。今すぐにでも離婚したい。でも、私は妊娠していて、今タケルと離婚すれば、私はシングルマザーになってしまう。仕事もとてもじゃないがすぐにはできない状態だ。いろんな不安要素を考えると、当時の私には踏み出す勇気も気力もなく、どうしてもタケルとの離婚を決断することができなかった。でも、ずっと心の中はもやもやと霧がかかったようだった。数日後、タケルは地方でトラブルが発生したため、急遽出張が入った。どうしても自分が行かなければならないと言ってきたのである。俺が仕事でいない間、母さんと父さんの面倒もちゃんと見ておいてくれ。掃除とか手伝ったら喜ぶだろうから。この男は私が妊婦ということを忘れているのだろうか。それに、どうせ出張なんて嘘だろう。私はそう思い、タケルが入浴している間にまたスマホを見た。いつの間にか彼のスマホを見ることへの罪悪感も薄れてきて、タケルへの愛情もすっかり冷めきっていた。スマホの中にあったスケジュール帳にはハワイの文字があった。メールの履歴をチェックすると、どうやらタケルは浮気相手と二人きりでハワイに行くようだった。妊娠している私を置いてハワイに行くとは、なんて薄情な男なんだろう。それに、私とはハワイどころか国内旅行にも行ったことがない。それなのに浮気相手とは平気で行ってしまう。タケルの身勝手さに私は思わずため息を漏らした。じゃあ行ってくる。しっかりきれいにしておけよ。そう言って出て行くタケルの背中を私は黙って見つめていた。タケルがハワイに行っている間、家に一人きりになった私は、とぼとぼと義両親の家に行った。こんにちは。家事をお手伝いしに来ました。そう言うと義両親は、おお、わざわざ来てくれたのか？そんなに気を使わなくていいのに。ありがとうね。気持ちだけで十分よ。と、私を気遣ってくれた。いえいえ、私が好きでやっていることなので。私がそう言うと、ありがとうね。でも実は私たち、ちょうど今から日帰りで草津温泉に行くところなのよ。家を空けてしまうから申し訳ないわ。と心苦しそうに言うので、そういうことでしたら、お出かけされている間に
お部屋の大掃除を済ませておきますよ。私は笑顔で付け加えた。本当に？悪いわ。全然気にしないでください。旅行を楽しんできてくださいね。優しい義両親のことは大好きなので、せっかくの旅行を楽しんできてほしい。では、お言葉に甘えてお願いしようかな。無理はしないでね。家にあるお茶やお菓子も好きに食べていいから。ありがとうございます。義両親が出かけると、私はさっと洗濯を済ませ、それから部屋中に掃除機をかけて、その後モップがけをした。そろそろ疲れたなと思っていた頃、インターホンが鳴り、誰だろうと出てみると、そこにはリナさんがいた。あれ？マイさんじゃない？どうしてここにいるの？家事のお手伝いをしに来たんです。私がそう答えると、マイさん一人で？お母さんたちも妊婦に何させてんのよ。これ持ってきたから、よかったら食べて。リナさんはそう言って、私にシュークリームを手渡してくれた。相変わらずリナさんは、優しくて気が利く憧れの女性だ。っていうか、タケルは？しかも、家にマイさん以外誰もいないじゃん。みんなどこ行ったの？リナさんは部屋を見回すと、怪訝そうな表情を浮かべた。お母さんとお父さんは、さっき草津温泉に旅行に出かけていないんです。日帰りなので、今日の夜には帰ってきます。温泉か。いいな。それで、タケルはどうしたの？私はリナさんからの問いに感情が抑えきれず、涙が溢れてしまった。ハワイ旅行です。震える声で答えた私に、リナさんは驚きつつも、私をなだめるように落ち着いた調子で言った。どうしたの？もしかしてタケルと何かあった？実は、タケルが浮気してて、今もその相手と旅行に行っているんです。浮気は数ヶ月前に分かったんですけど、私、今妊娠していて、離婚なんて現実的じゃないし、私が気づかなかったことにすれば丸く収まるって、よく若い男性はみんな浮気するとか、年を取れば落ち着くとかって言うじゃないですか。でも、やっぱり辛くて。リナさんは私の話を黙って聞いてくれたが、実の弟の浮気している相談を聞かされるのはさぞ複雑な気持ちだっただろう。しかし、リナさんは私にアドバイスしてくれた。そうだったんだ。辛かったね。弟がごめんなさい。でもね、舞さん。浮気癖は治ることはないから、期待するだけ時間の無駄だよ。私は早めに見限って新しい人生を歩んだ方がいいと思う。そうですよね。真剣な眼差しで語るリナさん。私はリナさんに諭され、ようやく離婚を決意できたのだった。しかも、それからのリナさんは、私を裏切ったタケルを懲らしめるべく、とても素早くいろんな手続きを手伝ってくれ、私を驚かせた。そんなリナさんの優しさに、私はとても勇気をもらった。数日後、私はあれからタケルと決別しようと心に決め、新しい生活をスタートさせた。一人きりの生活にようやく慣れてきた頃、私のスマホに着信があったことに気がついた。しかも、着信履歴が300件にも上り、すべて義母の名前で埋め尽くされていた。一体何が起こったのだろうか。普段、義母から電話が来ることはなかったため、私は不思議に思ったが、勇気を出して私は電話をかけ直した。すると、いきなり私の耳に義母の怒号が入ってきたのである。義母は息遣いが荒く、ひどく取り乱した様子だった。マイさん、あなた、どうしてあんなひどいことをしたの？タケルがかわいそうじゃない。普段はとても優しい義母が鬼のように怒っていて、私は怖かった。タケルが何か言っていたんですか？
何をのんきなことを。タケルは住む場所をなくして途方に暮れていたのよ。母さん助けてって泣きながら帰ってきたんだから。どうやらタケルはハワイから帰国したところ、住んでいた家がなくなっていたので義母に泣きついたようだ。今は実家で暮らしているらしい。そうですか。あなた、そうですかって、ずいぶんと薄情なのね。私はあなたのことを実の娘のように思っていたのよ。その程度の気持ちであの子と結婚したの？タケルがかわいそうだわ。ひたすら息子をかばい、私を非難する義母。私としては、タケルの被害者意識むき出しのその行動が許せなかった。だから私は、何も知らない義母に真実を告げた。お母さん、タケルは出張中、私に勝手に住んでいた家を売却されたとそう言っているんですよね。ええ、その通りよ。タケルが仕事で家を空けている間にそんな勝手なことをするなんて、なんてひどい嫁なのかしら。信じられないわ。義母は私を責め立てるようにそう言った。お母さんはタケルから何も聞かされていないみたいですね。言っておきますが、私は彼からもっとひどいことをされていたんです。それと、あの家を売却したのは私ではありません。リナさんですよ。何よ、それ。一体何が起こっているの？義母は想像とは異なる展開にとても驚いているようだ。私はさらにこう続けた。タケルは浮気をしていました。今回のハワイ行きも出張なんかじゃありません。浮気相手と一緒に過ごすために行っているんです。しかも、彼女とは私と結婚をする前から交際していたそうです。私は悲しくて悔しくて、リナさんに相談したら、タケルに反撃をしようって言ってくれて、あの家を売却してくれたんです。そうだったのね。ごめんなさい。私ったら何も知らないのに、あの子の言い分を鵜呑みにして、あなたにひどいことを言ってしまったわ。本当にごめんなさいね。義母は思ってもみなかった真実に動揺を隠しきれない様子だった。いえいえ、タケルは都合の悪いことは隠してお母さんに話したんですよね。お母さんは騙されただけですから、あまり自分を責めないでください。まさか、そんな秘密があったなんて夢にも思わなかったわ。きっと、私たちの育て方が悪かったのね。息子可愛さについ甘やかしてしまったから。義母はそう言って長いため息をこぼした。実際タケルは小さい頃から家族みんなに可愛がられ甘やかされて育っていたし、それを当たり前だと思っている節があった。リナさんから家を買ってもらった時も特にありがたく思うこともなく当然のように思っていたのだろう。ただ、だからといって浮気をしていいという理由にはならないのだ。そういえば、あなたはどこで暮らしているの？ただでさえ大変な時期でしょ？何か困ったことはない？実は、リナさんが用意してくれたマンションに住まわせていただいているんです。リナさんの家も近いですし、とても心強いです。そう話すと、義母は安心した様子だった。そうなのね。それならよかったわ。もうその時にはいつもの優しい義母に戻っていて、私もほっと胸をなで下ろした。その夜、義実家では義両親が話し合いをしていた。義母はタケルが浮気していたことを義父に伝えたらしい。厳格で曲がったことが大嫌いな義父はタケルの裏切りにご立腹だ。タケルはいつからそんな卑劣な男になり下がってしまったのだ。義母も義父に同意するように悲しそうに言った。あの可愛かったタケルがまさか浮気をしていただなんて。義両親は揃って盛大なため息をこぼした。舞さんという素晴らしい奥さんがいながら
なぜタケルは浮気だなんてバカなことをしてしまったんだ？それはきっとタケル本人にしかわからないでしょうね。リナから聞いた話だと、舞さんはタケルの浮気に傷つきながらも、きっと若いうちだけだろうってすごく我慢していたみたいよ。義母は頭を抱えている。そうだったのか。タケルのやつ、本当に愚か者だな。舞さんはタケルの子供を身ごもっているんだぞ。俺からすると、タケルが何を考えているのか全くと言っていいほどわからないが、俺は親だからタケルを叱らないといけない。そうですね。それでタケルが本当のことを言ってくれるのかはわかりませんが、親は子供を叱らないといけません。義両親の間にはどんよりと重苦しい空気が流れていた。その時、タイミングよくタケルが仕事から帰ってきた。ただいま。二人ともそんな怖い顔をしてどうしたんだ？何かあったのか？のんきな顔で尋ねたタケルに、とうとう義父は我慢できなかったらしく、タケルを思い切り怒鳴りつけた。おいタケル、ちょっとここに座りなさい。いつもの優しい父親からは想像もできないような力強い怒鳴り声に、タケルはビビってしまい、呆然と立ちすくんでいた。父さん、一体どうしたんだ？ちょっと落ち着いてくれよ。あんなことをしでかしておいて、なぜお前はそんなにのんきでいられるんだ？義父の怒りはどんどん増していく。ああ？そんな回りくどい言い方されても何のことだかわからないよ。俺は姉ちゃんと違って賢くないから、はっきり言ってくれなくちゃ理解できないよ。なんだその言い方は。賢くなければ何をしても許されるとでも思っているのか。そんなやつ、俺の息子じゃない。その時、黙って二人のやりとりを見守っていた義母が口を挟んだ。まあまあ、お父さん落ち着いて。とりあえず座って話しましょう。それからタケル、あなたに聞きたいことがあるの。あなたも座ってちょうだい。穏やかな口調で諭すように語る義母。それまで荒ぶっていた二人はトーンダウンした様子だった。義父は軽く咳払いをすると、冷静な口調で言った。それでタケル、お前が浮気をしたと聞いたが、それは事実なのか？するとタケルは特に焦ることもなく淡々と答えた。浮気？いきなり何を言い出すんだよ。そんなことするわけないだろう。義両親は息をするように平然と嘘をつく息子の姿に心底驚いた様子だった。タケル、お前にはがっかりだ。私たちは舞さんやリナから話を聞いているんだ。お母さんも悲しいわ。どうして平気な顔で嘘をつけるのよ。両親が自分のしていた悪事をすでに知っていた。そんな彼らの前で堂々と嘘をつき、あっという間に見破られてしまった。その時タケルは真っ青な顔をして無言で立ち上がり、その場を離れようとした。だがそんなことを義両親が許すはずがない。というか、息子の自分勝手な振る舞いに失望したのだろう。おい、待ちなさい。この後に及んで逃げるなんて許さないぞ。義父がそう言ってタケルの腕をつかみ、義母がタケルの前で両手を広げて立ちふさがる。そうよ。私たちはあなたの親だから、間違ったことをしていたら、それを正してあげなくちゃいけないのよ。あなたも父親になるんでしょ？義両親による見事な連携プレーにより、逃げ道を塞がれたタケルは観念したのか、その場で膝から崩れ落ちた。すっかり戦意を失ってしまったらしく、もう逃げるつもりはないようだ。下を向いて、ただただ時が経つのを待っているようだった。義父はそんなタケルに向かって厳しい視線で右手を差し出し言った。スマホを見せなさい。
タケルは思いのほか素直に応じた。どうせバレているんだから、もうどうなってもいいとやけになっているのかもしれない。義両親はタケルのスマホを操作すると、大きく目を見開いた後、突きつけられた現実に無念そうにため息を漏らした。浮気相手とのメール履歴をすべて見たのだろう。あまりにもひどい内容に、険しい顔で息子に詰め寄っていた。舞さんはあなたの子供を身ごもっているのよ。どうしてこんなにひどいことができるのよ。ハワイ行きは出張だと言っていたのに、単なる浮気旅行だったんだな。舞さんは臨月で、いつ子供が生まれてもおかしくない時期なんだぞ。大事な時期にこんなことをしでかして、これからどうするんだ。タケルは両親からの問いかけに何かを決心したような顔つきで答えた。彼女とは別れるよ。そして、舞と生まれてくる子供と3人で再出発するよ。もう間違えたりしないよ。だから、俺を信じてくれ。どうやらタケルは、義両親の必死な訴えに心を突き動かされ、このままではダメだと改心したようだ。その後すぐに私たちは義実家で今後について話し合うことになった。舞、悪かった。彼女とは縁を切るよ。これからはお前を裏切ったりしないから、もう一度だけ俺にチャンスをください。義両親と義士に見守られながら、タケルは私に土下座で謝罪をした。しかし、私はそんなタケルを見ても決心が揺らぐことはなかった。私は目に涙を浮かべ私を見つめるタケルに向かってこう言い放った。今更になって謝ったって遅いわ。改めるチャンスならたくさんあったはずよ。もう二度とあなたを信用できないし、あなたとはもうやっていけないわ。私の言葉を聞いて、タケルは顔を青くさせて言った。ちょっと待ってくれ。落ち着いて考え直してくれよ。俺はお腹の子供の父親だぞ。子供はどうするんだ。決まってるでしょ。私が産んで立派に育てるわ。タケルがすがるように言う。子供には父親が必要だろう。お前の一時的な感情で子供の人生を台無しにする気か。なあ、頼むよ。その子のためにもやり直そう。何を言っているの？私は冷たい声でそう言った。この子にはあなたみたいに自分勝手で家族を傷つける父親なんて必要ないわ。ただ、育てていくのにお金は必要だから、浮気した慰謝料だけじゃなく、養育費もきちんと払ってね。これから先、あなたが父親としてこの子のためにできるのは、ただお金を払うことだけ。あなたはそれだけ罪深いことをしたのよ。少し考えたらどうなの？この最低男。タケルは私の言葉に愕然とした顔をして泣き崩れた。義両親から叱責され、本当に改心したのかもしれないが、何もかもが手遅れなのだ。それから私たちは離婚が成立。短い結婚生活だったが、未練はひとかけらも感じなかった。むしろ、すっきりとしたすがすがしい気持ちでいっぱいだ。タケルと浮気相手からは私の希望通りの慰謝料が支払われ、タケルからは養育費が毎月振り込まれている。タケルはよほど我が子に会いたいのか、毎月きちんと決められた金額を振り込んでくる。しかし、子供が望まない限り合わせるつもりはない。人の気持ちを軽んじて身勝手に振る舞う人間に大切な子供と関わらせたくなかったのだ。ただ、タケルがいなければ愛しい我が子とも出会えない。結婚したこと自体を悔やんでいるわけではない。子供が大きくなったら父親に会いたいと望むかもしれない。その時、タケルには父親として子供が誇りに思えるような存在でいてほしい。そのためにも、これからはまっとうに生きていってほしいと思う。離婚してから3週間後、
私は無事に子供を出産した。元気な産声を上げて生まれた息子はとても愛らしく、この子のためなら私は何だってできる気がする。それから半年後、今日も私は息子を母に預け職場へと向かう。おはようございます。元気よく朝の挨拶をすると、同僚たちは明るく答えてくれた。タケルから養育費をもらっているが、私も母親として頑張らなければ。その時、背後から声をかけられた。マイさん、おはようございます。今日もよろしくお願いしますね。振り向くと、そこにはリナさんがにっこりと笑って立っていた。私は今、リナさんの会社で事務員として働いている。出産後、仕事を探していた時、彼女に声をかけてもらったのだ。タケルと別れた後も、リナさんや義両親とは交流が続いていて、自宅に招き、息子にも会ってもらっている。みんな息子の誕生を喜んでくれて、息子のこともとても可愛がってくれた。今の職場は子育て中のママさんたちが多く、みんなで協力しながら働ける理想的な環境だ。散々な結婚生活だったが、あの日々があったからこそ、最愛の息子にも出会えた。そして、これだけは胸を張って言える。私は今、とっても幸せだ。